続きなさい。昔昔あるところに悪逆非道の王国の頂点に君臨するわ。弱い14の王女様、テナンゴンから調度品、顔のよく似た召使い、相場の名前はジョセフィーヌ。全てが全て彼女のもの。お金が足りなくなったなら愚民どもから絞り取れ。私に逆らう者たちは粛清してしまえ。さあひざまずきなさい。悪の葉が可憐に咲く鮮やかな色の出て、周りの哀れな雑草は愛養分となり朽ちてゆく。僕王女が恋するわ、だけども彼は隣国の緑の女に一目惚れ。嫉妬に狂った王女様、ある日大臣を呼び出して静かな声で言いました。緑の国を滅ぼしなさい。幾多の家が焼き払われ、幾多の命が消えてゆく。苦しむ人々の嘆きは王女には届かない。ほらおやつの時間だわ。悪の花が可憐に咲く、苦しい色とりてとても美しい花なのに、あとで多すぎて触れない。人々は立ち上がる、無謀の彼らを率いるは赤き鎧の女剣士。積もりに積もったその怒り、国全体を包み込んだ。長年の戦で疲れた兵士たちなど敵ではない。罪に要求は囲まれて、家臣たちも逃げ出した。可愛く可憐な王女様、ついに捕らえられた。この無礼者。悪の花が可憐に咲く、悲しげな彩りで、彼女のための楽園はあもろくも儚く崩れてく。昔昔あるところに悪逆非道の王国の頂点に君臨してた。弱い14の王女様、処刑の時間は午後3時、教会の鐘が鳴る時間、王女と呼ばれたその人は一人の親で何を思う。ついその時はやってきて、終わりを告げる鐘が鳴る。未就などには目もくれず、彼女はこう言った。